はい、今回は、インバーターのこのアドバンス。これからなんかジーっていう音がするので、中身を点検します。それでは一回現状確認します。入力が 13V。正常に電源ついてます。で、扇風機つけます。スイッチオン。今のところ特に何も入ってないね。待機電力 0.48 アンペア。問題ないね。あ、電源入らない。ここ電源入らない。特に問題なし。それでは分解していきます。大丈夫やと思うけど FET 一応削除していこうかな。めちゃめちゃ怪しいところがサビが出てきてます。平行にサビが出てきて、そのサビは1、2、3、4箇所。平行。あ、これ切れかけやね。危ない。あ、切れた。はい、交換。見えるかな。付け根のとこサビ出てきてます。
っそのことこの端子台をくっつけて使おうかな。でこんなにいらないんで4つ取っちゃおうかな。そんなにうまくいくんか知らないけど。で問題がこれでつながってたっていうことは、これを切ってもネジがないんやね。っていうことは適当なネジを作らないといけない。そうか、どうしよう。これに合うやつ。これが合うかどうかやね。あ、いけるね。じゃあこれギバ仕様の圧着ペンチ前買ったので、これのネジカッターで切ります。こんなもんかな。これでせなよっ。おっと、ちょっと出ちゃったけどいいかな。このカバーをきれいに切る方法、パイプカッターで切ってみる？うまく切れるかしらへんけど割れそう。よし。斜めっちゃった。ちょっと補正かけます。削りました。針が残ってるせいかちゃんとはまらないので、針を取りました。
パチ言うたね。 OK で、これをこの辺につける。こう、とりあえず2つ外す。はい、どっちを取ろう。こっちかこっち。これ一本でつながってんのか。一本だなこれ。多分これなる原因が見えにくい、超見にくいんですが、こっちのニュートラル側はしっかりこう締まるようになってるのに対し、こっちのライブ側がゆるゆるです。おそらくそれが原因ですね。これバチバチ当たったこの焦げ跡あるね。使えねえな。まあここは残しとくかな。じゃあそれではここに穴を開けます。使ったことないんやけど、まあちょっとだけなんかで使ったんやけど、ネジ切り失礼します。バリ取りがないんで、これで磨いておきます。マイナスのドライバーで本締めします。あ、結構しっかり締まる。いいね。はい、こんな感じです。VCT、 これ延長コードタップのやつなんですが、これ使おうかな。これニスケなんで、じゃあこれ使います。
こんな感じに出来上がりました。ほんでテストやりたいんですが、これバッテリーにつなぐときいつも怖いんで遮断機つけます。
これで遮断機付きになりました。でもう一つバッテリー同士をつなぐためのケーブルです。はい、こっちも完成しました。それではテストの準備します。さあ、ちゃんとつくんかな。電源オン。こっち入れてなかった。電源オン。はい、ついて。114ボルト。114ボルト。OK やね。OK ね。これ電圧ちょっと高めなんですね。なぜか。こんなもんなんかな。まあ問題ないと思います。はい、無事完成しました。それではブレーカーを切って中の電圧をゼロにします。で今までここからコンセントから電源取っててジーって言ってたんですけど、多分というか絶対もうここから取ったらジーっていうのを分かってて、症状としてはね、これ刺してここの部分が熱持ってたんです。なんでこっからもう直接電源取りたいと思います。でもここでしっかり止まってくれてたら熱持たないはずなんで、もうジーっていう音もないと思うんでね、そうやっていきます。で最後に蓋を閉めて完成です。インバーターの修理っていうか改造以上でした。